こんにちは、あつこです。私の動画を開いてくださってありがとう。今日はあなたが日本で地震に遭ってしまった時に役に立つ日本語を学びましょう。最初はゆっくり読んでいきます。次は自然な速さで読んでいきます。では、始めましょう。CC をオンにして言語を選択してね。日本はなぜ地震が多いのか。日本はユーラシアプレート、北アメリカプレート、太平洋プレート、フィリピン海プレートと4つのプレートと呼ばれる大きな岩盤の上に乗る形で位置しています。日本はこれら4つのプレートの交差点に位置しているため、それぞれのプレートの接しているところで地震が起こりやすくなっています。内閣府の発表によると、全世界のマグニチュード6.0以上の地震の 18.5% が日本で起こっていると言われています。ちなみにハワイ諸島が乗っている太平洋プレートは1年に6から8センチずつ日本側へ移動しており、約8000万年後には日本とハワイがくっつく予定です。日本旅行のついでにハワイに行けるようになりますよ。楽しみですね。一緒に長生きしましょうね。主な地震の種類。プレート境界型。海底にある海洋プレートが大陸プレートの下に沈み込む際に、大陸プレートの先端が引きずり込まれて歪みを蓄積します。そしてその歪みが限界に達して耐えられなくなり、元に戻ろうとして跳ね上がることで地震が発生します。プレート境界型の地震の規模は大きい場合が多く、津波が発生する事例もあります。また、発生頻度が100年に1回程度と高いのが特徴です。直下型。海のプレートが沈み込む影響を受けて、陸の地中では地層や岩盤が引っ張られたり、押しつぶされたりするなど大きな力が加わり、強度が弱い場所、断層が崩れてずれ動き、地震が起こります。そして、この断層のうち、繰り返し活動し、将来も活動すると考えられる断層のことを活断層と呼んでいます。活断層によって発生する地震を直下型地震と呼んでいます。ちなみに、昔の日本人は、地震は地下に住んでいる巨大なナマズが起こすものだと考えていました。ナマズは地震を予知できると言われています。ナマズは水中の微弱な電気を感じる能力があるため、地震による電気刺激に反応するという研究もあります。地震が予知できたら安心なんですけどね。震度とマグニチュードの違い。マグニチュードは地震の規模を表すものです。一方、震度は地震の揺れの強さを表します。例えば、マグニチュードの小さい地震でも、震源からの距離が近いと地面は大きく揺れ、震度は大きくなります。日本では地震の際に主に震度が使われており、1から7の段階で表されます。震度1は揺れを感じない程度であり、震度7は建物が倒れるほどの非常に強い揺れを意味します。日本では1年間に何回地震があるの？
気象庁によると、2022年に震度1以上を観測した地震は1964回あったそうです。2021年は2424回。震度1は揺れているのにほとんどの人が気づかない程度の揺れです。個人的に大体の人が、揺れてるね、と気がつく程度の揺れ。震度3ぐらいの地震は年に10回ぐらいあるような気がします。日本人は地震に慣れているので、軽い揺れ、震度3程度ならほぼ気にしません。あなたが日本に来て地震を経験したら驚かれるかもしれませんが、周りの日本人が普通にしていたら、まず心配は不要です。次は日本の地震対策について見ていきましょう。昔からある耐震建築や地震の発生を知らせるシステム、そして日々の防災訓練等をご紹介します。日本の耐震建築。世界最古の木造建築、法隆寺にある五重塔は、1300年以上も前に建てられたものですが、地震でも倒れずに、今でも当時そのままの姿で残っています。日本には五重塔や三重塔など、木でできた建物が500箇所以上ありますが、地震で倒れた例はほとんどありません。1995年の阪神大震災、震度7でも兵庫県内にある15基の三重塔は1基も倒れませんでした。なぜ五重塔は地震に強いのか。五重塔は主に中心に立つ心柱と5層のひさしから成り立っています。心柱は吹き抜けで周囲の構造と直接つながっておらず、16本の別の柱がひさしの重さを支えています。各階のひさしは重さが異なるため、地震時には異なるタイミングで揺れ、全体の振動を打ち消し合います。心柱は大きな揺れを吸収し、塔全体のダメージを最小限に抑える役割を果たします。日本一の高さを誇るタワー、東京スカイツリーでもこの心柱の構造を取り入れています。タワーの中心部に心柱となる長い柱を入れており、それはタワー全体とは直接つながっていない独立したものになっています。緊急地震速報。地震が発生したとき、大きな揺れが起きる前に、いち早く伝える速報、早く伝わる縦波、P 波の初期微動を捉え、後から伝わる大きな横波の揺れ、S 波がやってくる前に知らせます。P 波が秒速 7km、S 波が秒速 4km という伝達速度の時間差を利用したシステムです。今から実際の緊急地震速報の音声を流します。この音が苦手な方は音量を調節してください。地震です。地震です。緊急地震速報です。強い揺れに警戒してください。緊急地震速報です。先日、能登半島の地震が発生した際に、私は映画館で映画を見ていたのですが、観客全員の電話が一斉に鳴り出してびっくりしました。あなたが日本に来た際に、緊急地震速報の設定をしていなかったとしても、周りの人の電話が一斉に鳴り出します。鳴ったら即
周囲に倒れてきそうなものはないか確認しておきましょう。避難訓練。東京都では幼稚園から中学校においては年間11回以上、高等学校においては年間4回以上の避難訓練の実施を原則としています。企業等では年1回以上の防災訓練が義務付けられているようです。学校での避難訓練の流れ。地震や火事など様々な災害発生を想定して行います。地震の場合は校内放送で地震の発生が伝えられると、生徒は先生の指示に従い机の下に隠れて頭を守ります。その後、順番に校庭に避難し、点呼を取って終了です。私は学校の避難訓練が大好きでした。なぜなら、訓練の時には授業がなくなるからです。小学生までは防災頭巾という緩衝材の入った帽子を学校に置いておいて、訓練の際に使用します。もちろん実際の災害時にも使用します。次は日本でここ30年に起きた特に大きな被害をもたらした地震を見てみましょう。ちなみに震度6以上を記録した地震は30年間で20回以上あったようです。阪神・淡路大震災、最大震度7、マグニチュード約 7.3。1995年、兵庫県南部を震源として発生した直下型地震。6000人以上の犠牲者の8割が家屋の倒壊や家具の転倒による圧迫死でした。震災後は建物の耐震基準が見直されました。東日本大震災、最大震度7、マグニチュード約 9.0。2011年に発生した戦後最大のプレート型巨大地震。死者・行方不明者が22,200人以上に上り、その9割以上の死因は津波によるものでした。津波の規模は私たちの想像を超え、一部で高さ30メートルを記録。福島第一原発事故を引き起こしました。現在は海沿いに以前のものより高い防潮堤が建設されています。熊本地震、最大震度7、マグニチュード約 7.0。2016年4月14日に震度7の地震が発生。そして16日にも震度7の地震が発生しました。2度続けて大きな地震が発生するという異例の震災により被害が拡大しました。能登半島地震、最大震度7、マグニチュード約 6.8。2024年1月1日に石川県能登半島で最大震度7の揺れを観測する大地震が発生。輪島市などでは大規模な火災も発生し、被害が広まりました。地震が発生したのが人気の観光地で、かつお正月だったため、多くの観光客も被災しました。もし地震が起きたら、どのように対応したらよいのでしょうか。次は、地震が起きた際の対応方法を見ていきましょう。一番大切なことは、落ち着いて行動することです。あなたが室内にいる場合、机の下などへ潜る。火を使っている場合は即消す。倒れてくる家具や落下物に注意しましょう。窓ガラスが割れる場合もありますので、窓付近には近づかないようにします。余裕があれば、ドアを開けて逃げ道を確保しましょう。地震で建物がずれてドアが開かなくなる場合があります。なお、
自宅から避難する場合は、可能であればブレーカーを落とし、ガスの元栓まで閉めましょう。あなたが店内など建物内にいる場合、商品の陳列棚が倒れてきたり、天井に吊るされているポップが落ちてきたりして下敷きになる危険があります。エレベーターホールや比較的商品が少ない場所、柱付近など物が落ちてこないような場所に避難するようにしましょう。揺れが落ち着いたら店員さんの指示に従って避難します。地下街や地下駅で地震が起きると地上よりもパニックになりやすくなります。非常口に向かう際には混雑が起こる可能性がありますが、地下街では60メートルごとに非常口がありますので、一箇所に殺到せず、冷静に地上へ避難しましょう。エレベーターに乗っていたら、地震が起きると、エレベーターは最寄りの階に停止しますが、緊急停止し、閉じ込められることもあります。揺れを感じたら、すべての階のボタンを押し、止まった階で降りましょう。閉じ込められたら、非常ボタンを押すか、警備会社や消防、警察に電話をして助けを求めましょう。また、エレベーターには防災備蓄ボックスがあります。なお、避難する際は必ず階段を使いましょう。乗り物に乗っている場合、地震が起きると、電車やバスは急ブレーキをかけたり、車両が横転したりします。飛ばされたり、転倒したりする危険があるので、常につり革や手すりにつかまる習慣を身につけましょう。あなたが外にいる場合、倒れたり崩れたりする可能性のある塀や自動販売機、電信柱などから離れましょう。周囲にビルが多い場合、窓ガラスの破片や看板が落ちてくることも考えられます。カバンや上着で頭を守りながら、公園や空き地などの安全な場所へ避難しましょう。山や海にいる場合、山の近くではすぐに崖から離れるようにしましょう。土砂崩れや雪崩の危険があります。海の近くにいる場合は、高台または3階以上の建物に避難しましょう。また、津波は何度も繰り返し押し寄せることがあるため、一度落ち着いたからといって、海のそばに戻ることは絶対にしてはいけません。地震で怖いのは後から来る余震です。大きな地震が収まった後、何度も余震が来ます。地震でひび割れた建物には決して近づかないようにしましょう。余震で倒れる恐れがあります。帰宅の判断。災害時に公共交通機関が利用できなくなった場合に、無理に帰宅しようとすると、二次災害を引き起こす可能性があります。まず、道路が地震によって倒壊している可能性があるため、安全に通行できるかわかりません。駅などには人が押し寄せてパニックが発生、群衆雪崩事故が起きる可能性もあります。これは東日本大震災の時の渋谷駅の様子です。この日は東京でも地震の影響で交通機関がストップしました。このような状況に陥った場合は、無理に帰宅しようとせずに、状況に応じて最寄りの避難場所や一時滞在施設に避難するようにしましょう。避難場所とは、災害が発生した際に一時的に緊急避難する場所です。広いスペースを持つ公園や学校のグラウンドなどが一般的に該当し、地震や津波などの災害の種類によって指定される場所が変わります。これが
避難場所を表すマークです。左から避難場所、津波避難場所、津波避難ビルを表します。そして災害の種類を表すマークがこちらです。洪水、津波、土石流、崖崩れ、地滑り、大規模な火事。これらを組み合わせて、この避難場所はどのような災害の避難場所なのかを表します。一時滞在施設とは、交通機関が停止してしまい、帰宅が可能になるまで待機する場所がない帰宅困難者を一時的に受け入れ、休憩場所のほか、可能な範囲でトイレ、水や食料、情報等を提供する施設です。避難場所と間違われやすいのが避難所です。避難所とは、災害により自宅に帰宅できなかった住民が一時的に暮らす場所を表した言葉です。施設の中には避難場所と避難所を兼ねているところもあります。避難所を表す図記号はこちらです。避難の大まかな流れとしては、災害発生、避難場所または一時滞在施設へ、帰宅、帰宅できない場合は避難所へ向かいましょう。避難場所や一時滞在施設を見つけるには、地名プラス避難場所や地名プラス一時滞在施設などで検索しましょう。各自治体の避難場所の案内ページを探すことができます。ただ、自治体ごとにページのレイアウトが異なるので探しにくいかもしれません。一方、Yahoo 天気・災害のサイトでは、日本全国の避難場所を地図で探すことができます。個人的にはこのサイトが一番避難先を見つけやすいと感じました。Yahoo のページで避難に関する情報はここから探せます。自分の住む場所や滞在予定地の避難場所は事前にチェックしておきましょう。災害時の電話およびインターネット接続について、50 Japan。これは契約者など一部の人向けの Wi-Fi スポットを緊急時にはキャリアの垣根を越えて無料開放しようという取り組みです。緊急時には50 Japan というネットワーク名の Wi-Fi が開放され、誰でも利用可能になります。タップするだけでパスワードの入力やメールアドレス登録などをしなくても接続することができます。ただし、セキュリティは弱いので、クレジットカードの番号の入力やパスワードの入力等には気をつけましょう。電話の通信制限について、災害時に電話が混み合うと、110や119といった緊急電話を優先するために通信制限が行われます。大規模災害時は約 90% 以上の制限が行われることもあります。家族の安否確認などは、なるべく電話ではなく SNS 等を活用しましょう。ただ、どうしても電話を使いたい場合、公衆電話などの有線電話は、こうした制限を受けずに使用することができます。伝言ダイヤル171、災害用伝言板 Web171。公衆電話からは伝言ダイヤルが利用できます。伝言ダイヤルとは、誰かに自分の無事や居場所等を知らせたい、どこかに伝言を残したい、そんな時に使用します。伝言を録音したい場合は171プラス1プラス相手の電話番号。伝言を聞きたい場合は171プラス2プラス
自分の電話番号、伝言ダイヤルのウェブ版、災害用伝言版 Web171 もあります。おすすめアプリ、Yahoo 防災速報、豪雨予報や津波など、様々な災害情報をプッシュ通知で受け取れるアプリ。現在地の他に3地点を登録できるので、旅行先を登録しておくのもおすすめです。特務機関、ネルフ防災、地震、津波、噴火、特別警報の速報や土砂災害、洪水害、浸水害の危険度通知などの防災気象情報を知らせてくれるアプリ。気象庁等と接続した専用回線から防災気象情報をダイレクトに受け取り配信するため、情報の伝達スピードが速く、信頼性が高いのが特徴。アプリは英語にも対応しています。一部の機能は有料です。セーフティーティップス。日本の観光庁が監修しているアプリ。緊急地震速報や津波情報、その他の気象警報、避難情報等を通知します。15カ国語に対応しています。X。X は電車の遅延情報等もすぐに確認でき、テレビやラジオよりも情報が早く、ライフラインや救援物資の情報も迅速に入手することができます。一方で、災害に便乗したデマも拡散されやすいため、注意が必要です。首相官邸や消防庁などのアカウントがおすすめです。X のおすすめアカウントのリンクは概要欄をご覧ください。防災備蓄。あなたが日本に住んでいるなら、災害に備えて水や食料を最低3日分、できれば7日分は用意しておきましょう。避難物資もすぐに届くわけではありません。東日本大震災の直後には、東京でも店に多くの客が押し寄せ、水やカップ麺、電池などの商品を買いだめするパニック買いとも呼ばれる恐慌現象が起きました。次は防災について学べる施設をいくつか紹介します。今から紹介する施設はどこも入場料はかかりませんので、ぜひ行ってみてください。大人も子供も楽しみながら防災の知識を身につけることができます。備えエリア東京。備えエリア東京は東京臨海広域防災公園の中にある防災体験施設です。首都直下型地震の被害想定に基づいた防災知識を学ぶことができます。利用者は首都直下型地震が起きた場合をイメージして作られたジオラマの中を歩きながら地震が起きた直後から避難するまでの過程を体験できるため、いざという時にどのような行動をとればいいのかを学習できます。池袋防災館。池袋防災館は防災体験ツアーで地震や消火などについて体験しながら学べる防災体験施設です。東日本大震災の揺れを実際に体験できる設備もあります。また、外国人向けの簡単な日本語での防災体験ツアーを定期的に実施しています。アベノタスカル。アベノタスカルでは、地震後の瓦礫の街が再現されており、そこで実際に避難する体験を通じて、災害時に必要な行動を学ぶことができます。また、ここにも巨大地震を体験できる施設があります。この他にもたくさんの防災体験ができる場所が日本全国にありますので、興味があったら地名+防災体験で検索して
近所の施設を見つけてみてください。これから起こると予測されている巨大地震。これから日本で発生すると予測されている巨大地震には、主に首都直下型地震、南海トラフ地震があります。首都直下型地震は、東京とその近郊を震源とする地震で、経済的損失が100兆円近くに及ぶだろうと言われています。この地震が起きると、首都の中心機能にも大きな影響が及ぶ可能性があるため、政府は事前の防災対策や備えを進めています。この地震が30年以内に発生する確率はなんと 70% 以上です。そしてこれらを上回る被害が発生するとされているのが南海トラフ地震です。南海トラフとは静岡県沖から宮崎県沖にかけて広がる水深4000メートル以上の深い海溝のことです。この地震は南海トラフにあるフィリピン海プレートがユーラシアプレートの下に沈み込むことで発生します。30年以内にマグニチュード8から9の巨大地震が70から 80% の確率で発生すると予測されています。地震がもたらすもの。こんな話をしていると、なんで日本に住んでいるのと思われるかもしれません。地震は確かに怖いですが、日本の山と川が織りなす起伏に富んだ風景は自然の営みの一つである地震が作り上げてくれたものです。地震や火山の多いところでは温泉が湧きます。古くから私たちは温泉を楽しみ、また病気を治す目的にも利用してきました。活断層沿いの地層には数多くの割れ目が刻まれています。そこは地下水や温泉の通り道や蓄積の場となります。日本が水資源に恵まれている理由の一つです。日本には備えあれば憂いなしということわざがあります。もしものことを考えてあらかじめ準備をしておけば何が起こったとしても心配ないという意味です。多分あなたが来るときに巨大地震は起きないと思いますが、万が一の際に備えて練習しておいてくださいね。次は普通のスピードで読んでいきますね。早かったらスピードを設定で調整してください。日本はなぜ地震が多いのか。日本はユーラシアプレート、北アメリカプレート、太平洋プレート、フィリピン海プレートと4つのプレートと呼ばれる大きな岩盤の上に乗る形で位置しています。日本はこれら4つのプレートの交差点に位置しているため、それぞれのプレートの接しているところで地震が起こりやすくなっています。内閣府の発表によると、全世界のマグニチュード 6.0 以上の地震の 18.5% が日本で起こっていると言われています。ちなみにハワイ諸島が乗っている太平洋プレートは1年に6から8センチずつ日本側へ移動しており、約8000万年後には日本とハワイがくっつく予定です。日本旅行のついでにハワイに行けるようになりますよ。楽しみですね。一緒に長生きしましょうね。主な地震の種類。プレート境界型。海底にある海洋プレートが大陸プレートの下に沈み込む際に、大陸プレートの先端が引きずり込まれて歪みを蓄積します。その歪みが限界に達して耐えられなくなり、元に戻ろうとして跳ね上がることで地震が発生します。プレート境界型の地震の規模は大きい場合が多く、津波が発生する事例もあります。また、発生頻度が100年に1回程度と高いのが特徴です。直下型。海のプレートが沈み込む影響を受けて、
陸の地中では地層や岩盤が引っ張られたり押しつぶされたりするなど大きな力が加わり、強度が弱い場所、断層が崩れてずれ動き、地震が起こります。そしてこの断層のうち繰り返し活動し将来も活動すると考えられる断層のことを活断層と呼んでいます。活断層によって発生する地震を直下型地震と呼んでいます。ちなみに昔の日本人は地震は地下に住んでいる巨大なナマズが起こすものだと考えていました。ナマズは地震を予知できると言われています。ナマズは水中の微弱な電気を感じる能力があるため、地震による電気刺激に反応するという研究もあります。地震が予知できたら安心なんですけどね。震度とマグニチュードの違い。マグニチュードとは地震の規模を表すものです。一方、震度は地震の揺れの強さを表します。例えばマグニチュードの小さい地震でも、震源からの距離が近いと地面は大きく揺れ、震度は大きくなります。日本では地震の際に主に震度が使われており、1から7の段階で表されます。震度1は揺れを感じない程度であり、震度7は建物が倒れるほどの非常に強い揺れを意味します。日本では1年間に何回地震があるの？気象庁によると、2022年に震度1以上を観測した地震は1964回あったそうです。2021年は2424回。震度1は揺れているのにほとんどの人が気づかない程度の揺れです。個人的に大体の人が揺れてるねと気がつく程度の揺れ。震度3ぐらいの地震は年に10回ぐらいあるような気がします。日本人は地震に慣れているので、軽い揺れ震度3程度ならほぼ気にしません。あなたが日本に来て地震を経験したら驚かれるかもしれませんが、周りの日本人が普通にしていたら、まず心配は不要です。次は日本の地震対策について見ていきましょう。昔からある耐震建築や地震の発生を知らせるシステム、そして日々の防災訓練等をご紹介します。日本の耐震建築。世界最古の木造建築法隆寺にある五重塔は、1300年以上も前に建てられたものですが、地震でも倒れずに、今でも当時そのままの姿で残っています。日本には五重塔や三重塔など、木でできた建物が500カ所以上ありますが、地震で倒れた例はほとんどありません。1995年の阪神大震災、震度7でも、兵庫県内にある15基の三重塔は1基も倒れませんでした。なぜ五重塔は地震に強いのか。五重塔は主に中心に立つ心柱と5層のひさしから成り立っています。心柱は吹き抜けで周囲の構造と直接つながっておらず、16本の別の柱がひさしの重さを支えています。各階のひさしは重さが異なるため、地震時には異なるタイミングで揺れ、全体の振動を打ち消し合います。心柱は大きな揺れを吸収し、塔全体のダメージを最小限に抑える役割を果たします。日本一の高さを誇るタワー、東京スカイツリーでも、この心柱の構造を取り入れています。タワーの中心部に心柱となる長い柱を入れており、それはタワー全体とは直接つながっていない独立したものになっています。緊急地震速報。地震が発生したとき大きな揺れが起きる前にいち早く伝える速報。早く伝わる縦波、P 波の初期微動を捉え、後から伝わる大きな横波の揺れ、S 波がやってくる前に知らせます。P 波が秒速 7km、S 波が秒速 4km という伝達速度の時間差を利用したシステムです。今から実際の緊急地震速報の音声を流します。この音が苦手な方は音量を調節してください。地震です。地震です。緊急地震速報です。強い揺れに警戒してください。緊急地震速報です。先日、能登半島の地震が発生した際に、
私は映画館で映画を見ていたのですが、観客全員の電話が一斉に鳴り出してびっくりしました。あなたが日本に来た際に緊急地震速報の設定をしていなかったとしても、周りの人の電話が一斉に鳴り出します。鳴ったら即、周囲に倒れてきそうなものはないか確認しておきましょう。避難訓練。東京都では幼稚園から中学校においては年間11回以上、高等学校においては年に4回以上の避難訓練の実施を原則としています。企業等では年1回以上の防災訓練が義務付けられているようです。学校での避難訓練の流れ。地震や火事など様々な災害発生を想定して行います。地震の場合は、校内放送で地震の発生が伝えられると、生徒は先生の指示に従い机の下に隠れて頭を守ります。その後順番に校庭に避難し、点呼を取って終了です。私は学校の避難訓練が大好きでした。なぜなら訓練の時は授業がなくなるからです。小学生までは防災頭巾という緩衝材の入った帽子を学校に置いておいて訓練の際に使用します。もちろん実際の災害時にも使用します。次は日本でここ30年に起きた特に大きな被害をもたらした地震を見てみましょう。ちなみに震度6以上を記録した地震は30年間で20回以上あったようです。阪神・淡路大震災、最大震度7、マグニチュード約 7.3。1995年、兵庫県南部を震源として発生した直下型地震。6000人以上の犠牲者の8割が家屋の倒壊や家具の転倒による圧迫死でした。震災後は建物の耐震基準が見直されました。東日本大震災、最大震度7、マグニチュード約 9.0。2011年に発生した戦後最大のプレート型巨大地震。死者・行方不明者が22,200人以上に上り、その9割以上の死因は津波によるものでした。津波の規模は私たちの想像を超え、一部で高さ30メートルを記録。福島第一原発事故を引き起こしました。現在は海沿いに以前のものより高い防潮堤が建設されています。熊本地震最大震度7、マグニチュード約 7.0。2016年4月14日に震度7の地震が発生。そして16日にも震度7の地震が発生しました。2度続けて大きな地震が発生するという異例の震災により被害が拡大しました。能登半島地震最大震度7、マグニチュード約 6.8。2024年1月1日に石川県能登半島で最大震度7の揺れを観測する大地震が発生。輪島市などでは大規模な火災も発生し、被害が広まりました。地震が発生したのが人気の観光地で、かつお正月だったため、多くの観光客も被災しました。もし地震が起きたらどのように対応したらよいのでしょうか。次は地震が起きた際の対応方法を見ていきましょう。一番大切なのは落ち着いて行動することです。あなたが室内にいる場合、机の下などへ潜る。火を使っている場合は即消す。倒れてくる家具や落下物に注意しましょう。窓ガラスが割れる場合もありますので、窓付近には近づかないようにします。余裕があればドアを開けて逃げ道を確保しましょう。地震で建物がずれてドアが開かなくなる場合があります。なお、自宅から避難する場合は、可能であればブレーカーを落とし、ガスの元栓まで閉めましょう。あなたが店内などの建物内にいる場合、商品の陳列棚が倒れてきたり、天井に吊るされているポップが落ちてきたりして、下敷きになる危険があります。エレベーターホールや比較的商品が少ない場所、柱付近など物が落ちてこないような場所に避難するようにしましょう。揺れが落ち着いたら店員さんの指示に従って避難します。地下街や地下駅で地震が起きると、地上よりパニックになりやすくなります。非常口に向かう際には混雑が起こる可能性がありますが、
地下街では60メートルごとに非常口がありますので、一箇所に殺到せず、冷静に地上に避難しましょう。エレベーターに乗っていたら、地震が起きると、エレベーターは最寄りの階に停止しますが、緊急停止し閉じ込められることもあります。揺れを感じたら、すべての階のボタンを押し、止まった階で降りましょう。閉じ込められたら非常ボタンを押すか、警備会社や消防、警察に電話をして助けを求めましょう。また、エレベーターには防災備蓄ボックスがあります。なお、避難する際は必ず階段を使いましょう。乗り物に乗っている場合、地震が起きると電車やバスは急ブレーキをかけたり、車両が横転したりします。飛ばされたり転倒したりする危険があるので、常につり革や手すりにつかまる習慣を身につけましょう。あなたが外にいる場合、倒れたり崩れたりする可能性のある塀や自動販売機、電信柱などから離れましょう。周囲にビルが多い場合、窓ガラスの破片や看板が落ちてくることも考えられます。カバンや上着で頭を守りながら、公園や空き地などの安全な場所に避難しましょう。山や海にいる場合、山の近くではすぐに崖から離れるようにしましょう。土砂崩れや雪崩の危険があります。海の近くにいる場合は、高台または3階以上の建物に避難しましょう。また津波は何度も繰り返し押し寄せることがあるため、一度落ち着いたからといって、海のそばに戻ることは絶対にしてはいけません。地震で怖いのは後から来る余震です。大きな地震が収まった後、何度も余震が来ます。地震でひび割れた建物には決して近づかないようにしましょう。余震で倒れる恐れがあります。帰宅の判断。災害時に公共交通機関が利用できなかった場合に、無理に帰宅しようとすると二次災害を引き起こす可能性があります。まず、道路が地震によって倒壊している可能性があるため、安全に通行できるかわかりません。駅などには人が押し寄せてパニックが発生、群衆雪崩事故が起きる可能性もあります。これは東日本大震災の時の渋谷駅の様子です。この日は東京でも地震の影響で交通機関がストップしました。このような状態に陥った場合は、無理に帰宅しようとせずに、状況に応じて最寄りの避難場所や一時滞在施設に避難するようにしましょう。避難場所とは、災害が発生した際に一時的に緊急避難する場所です。広いスペースを持つ公園や学校のグラウンドなどが一般的に該当し、地震や津波などの災害の種類によって指定される場所が変わります。これが避難場所を表すマークです。左から避難場所、津波避難場所、津波避難ビルを表します。そして災害の種類を表すマークがこちらです。洪水、津波、土石流、崖崩れ、地滑り、大規模な火事。これらを組み合わせて、この避難場所はどのような災害の避難場所なのかを表します。一時滞在施設とは、交通機関が停止してしまい、帰宅が可能になるまで待機する場所がない帰宅困難者を一時的に受け入れ、休憩場所のほか可能な範囲でトイレ、水や食料、情報等を提供する施設です。避難場所と間違われやすいのが避難所です。避難所とは、災害により自宅に帰宅できなくなった住民が一時的に暮らす場所を表した言葉です。施設の中には避難場所と避難所を兼ねているところもあります。避難所を表す図記号はこちらです。避難の大まかな流れとしては、災害発生、避難場所または一時滞在施設へ、帰宅できない場合は避難所へ向かいましょう。避難場所や一時滞在施設を見つけるには、地名プラス避難場所や地名プラス一時滞在施設などで検索しましょう。各自治体の避難場所の案内ページを探すことができます。ただ、自治体ごとにページのレイアウトが異なるので探しにくいかもしれません。
一方、Yahoo 天気災害のサイトでは、日本全国の避難場所を地図で探すことができます。個人的にはこのサイトが一番避難先を見つけやすいと感じました。Yahoo で避難に関する情報はここから探せます。自分が住む場所や滞在予定地の避難場所は事前にチェックしておきましょう。災害時の電話およびインターネット接続について。50 Japan。これは契約者など一部の人向けの Wi-Fi スポットを緊急時にはキャリアの垣根を越えて無料開放しようという取り組みです。緊急時には50 Japan というネットワーク名の Wi-Fi が開放され、誰でも利用可能になります。タップするだけでパスワードの入力やメールアドレスの登録などをしなくても接続することができます。ただしセキュリティは弱いので、クレジットカードの番号の入力やパスワードの入力等には気をつけましょう。電話の通信制限について。災害時に電話が混み合うと、110や119といった緊急電話を優先するために通信制限が行われます。大規模災害時には約 90% 以上の制限が行われることもあります。家族の安否確認などは、なるべく電話ではなく SNS 等を活用しましょう。ただ、どうしても電話を使いたい場合、公衆電話などの有線電話は、こうした制限を受けずに使用することができます。伝言ダイヤル171、災害用伝言板 Web171。公衆電話からは伝言ダイヤルが利用できます。伝言ダイヤルとは誰かに自分の無事や居場所等を知らせたい、どこかに伝言を残したい、そんな時に使用します。伝言を録音したい場合は、171プラス1プラス相手の電話番号。伝言を聞きたい場合は、171プラス2プラス自分の電話番号。伝言ダイヤルのウェブ版、災害用伝言版、Web171 もあります。おすすめアプリ、Yahoo 防災速報。豪雨予報や津波など、様々な災害情報をプッシュ通知で受け取れるアプリ。現在地のほか、3地点を登録できるので、旅行先を登録しておくのもおすすめです。特務機関、ネルフ防災、地震津波噴火、特別警報の速報や土砂災害、降雨水害、浸水害の危険度通知など、防災気象情報を知らせてくれるアプリ。気象庁等と接続した専用回線から、防災気象情報をダイレクトに受け取り配信するため、情報の伝達スピードが速く、信頼性が高いのが特徴。アプリは英語にも対応しています。一部の機能は有料です。セーフティーティップス。日本の観光庁が監修しているアプリ。緊急地震速報や津波情報、その他の気象警報、避難情報等を通知します。15カ国語に対応しています。X。X は電車の遅延情報等もすぐに確認でき、テレビやラジオより情報が早く、ライフラインや救援物資の情報も迅速に入手することができます。一方で、災害に便乗したデマも拡散されやすいため注意が必要です。首相官邸や消防庁などのアカウントがおすすめです。X のおすすめアカウントのリンクは概要欄をご覧ください。防災備蓄。あなたが日本に住んでいるなら災害に備えて水や食料を最低3日分、できれば7日分は用意しておきましょう。避難物資もすぐに届くわけではありません。東日本大震災の直後には、東京でも店に多くの客が押し寄せ、水やカップ麺、電池などの商品を買いだめするパニック買いと呼ばれる恐慌現象が起きました。次は防災について学べる施設をいくつか紹介します。今から紹介する施設はどこも入場料はかかりませんので、ぜひ行ってみてください。大人も子供も楽しみながら防災の知識を身につけることができます。備えエリア東京。備えエリア東京は東京臨海広域防災公園の中にある防災体験施設です。首都直下型地震の被害想定に基づいた防災知識を学ぶことができます。
利用者は首都直下型地震が起きた場合をイメージして作られたジオラマの中を歩きながら、地震が起きた直後から避難するまでの過程を体験できるため、いざという時にどのような行動をとればいいのかを学習できます。池袋防災館。池袋防災館は防災体験ツアーで地震や消火などについて体験しながら学べる防災体験施設です。東日本大震災の揺れを実際に体験できる設備もあります。また、外国人向けの簡単な日本語での防災体験ツアーを定期的に実施しています。アベノタスカル。アベノタスカルでは、地震後の瓦礫の街が再現されており、そこで実際に避難する体験を通じて、災害時に必要な行動を学ぶことができます。また、ここにも巨大地震を体験できる施設があります。この他にもたくさんの防災体験ができる場所が日本全国にありますので、興味があったら地名プラス防災体験で検索して近所の施設を見つけてみてください。これから起こると予測されている巨大地震。これから日本で発生すると予測されている巨大地震は、主に首都直下型地震、南海トラフ地震があります。首都直下型地震は東京とその近郊を震源とする地震で、経済的損失が100兆円近くに及ぶだろうと言われています。この地震が起きると、首都の中心機能にも大きな影響が及ぶ可能性があるため、政府は事前の防災対策や備えを進めています。この地震が30年以内に発生する確率は、なんと 70% 以上です。そしてこれらを上回る被害が発生するとされているのが南海トラフ地震です。南海トラフとは、静岡県沖から宮崎県沖にかけて広がる水深4000メートル以上の深い海溝のことです。この地震は南海トラフにあるフィリピン海プレートがユーラシアプレートの下に沈み込むことで発生します。30年以内にマグニチュード8から9の巨大地震が70から 80% の確率で発生すると予測されています。地震がもたらすもの。こんな話をしていると、なんで日本に住んでいるのと思われるかもしれません。地震は確かに怖いですが、日本の山と川が織りなす起伏に富んだ風景は、自然の営みの一つである地震が作り上げてくれたものです。地震や火山の多いところでは温泉が湧きます。古くから私たちは温泉を楽しみ、また病気を治す目的にも利用してきました。活断層沿いの地層には数多くの割れ目が刻まれています。そこは地下水や温泉の通り道や蓄積の場となります。日本が水資源に恵まれている理由の一つです。日本には備えあれば憂いなしということわざがあります。もしものことを考えて、あらかじめ準備をしておけば、何が起こったとしても心配ないという意味です。多分あなたが来るときに巨大地震は起きないと思いますが、万が一の際に備えて練習しておいてくださいね。最後に、私たちが災害に遭ったとき、いつも支援してくださる皆様に心から感謝をしています。本当に、本当にありがとうございます。今日も日本語を勉強してくれてありがとう。これからも一緒に楽しく学んでいきましょう。明日があなたにとって素晴らしい日になりますように。最後までご覧いただきありがとうございます。ぜひチャンネル登録をして繰り返し練習してくださいね。